told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. Time's running out, so take the chance. Make a move, cause this door won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? Cause I know死ぬ。いやーそう、チンクを嫌がり、チンクを買おうとしている人がチンクの写真を撮る。チンクもう開ける？よいしょ。ないの？ああ。ポカリ水。
かとかさっき言ったらちょっと待ってたいや自分もさクーラーボックスなんだけどさこれから凍っていいかなそう水で入れてるおくといいかそういうとこ次何買うんですかって、うん、買わないなんて冗談よしてくださいよ。したね、もう買った。あれだよね、杉山さんに至っては買わないことが冗談に聞こえるよね。本当本当。小牧市、愛知県に戻ってきたね。おお。どんな県をくるくる回ってるか。うん、9時コテージでしょ、うん、全然時間が有り余る。今何時？3時20分、うん、まだ 5時間ぐらいあるのかな。うん、あるね。夕飯とかどうしようかね。松本でなんか、うん、でも閉まるの早いだろうね、あっちってね、お店が。そうだよね。俺らでも先に入れないのかね。ああ。前になったら千葉の家の時もさ、うん、翔ちゃんたちすごい遅かったよね。遅かった。なんか今まだでしかも事故られたんだよな時ね。そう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 。なんかさ、だって夜泊まるって言ってんのにさ、なんか3時とか4時に来たもんね。もう泊まる。そんな時間に来たんだっけ？うん、そうそうそう。泊まるとかじゃないじゃん。もう泊まるじゃないよね。もう朝じゃんって感じだよね。でもね、あの4ドア、うん、4ドア、5ドア、5ドアハッチだ。里の道って感じだね。こういう道ってさ、うん、運転してるよりこういう道を、あ、これ俺らが見てるみたいに、こういう道をこの車が走ってる姿の方がさ、ああそうだね、サマイいいよね、サマイになるよね。狭いな、こんなとこダンプ通ってたんだ、ね、地蔵さんが。ほんとすごいね、この道来たのかな、ダンプ。
ぐ隣はもう住宅街だよ。本当だ。本当だね。で、すごいね。こんなさ、住宅街の裏にこんなさ、山があったらなんか鹿とか出てきそうだよね。いや、絶対いるでしょう。旧車だね。あ、違うか、6本あれは、あ、セブンだね、セブン。セブン。ダンディーな。ダンディーだね。親父が乗ってた。足回りから異音が聞こえてくることがさ多くてさ、でもなんかしばらくすると消えたりしてさ、しばらくもうずっと出てこなくなったりするんだよね。なんなんだろうね。でもなんかあの僕が乗ってた124、最初の124とかも結構あったよ。あ、本当。なんかブレーキ踏んでちょっとスピードが出てブレーキ踏みながら、うん、こうやってあのカーブ差し掛かるとなんかね、うん、フィッシュフィッシュフィッシュみたいなね。あ、何これと思って。異音って気になるから嫌だよね。嫌だ。やっぱり、ね、なんとなくタイヤってことだってちょっと怖い感じするじゃん。うん、するする。外れちゃったらどうしようとかさ、まあ、外れることはないんだろうけど。うまい感じにあれ店に止められるかな。かもしれないね。止まってるね。あ、これちょっと一回見ようかな。ロースドライブのこと開いてないの？あの開いてない。一回。めっちゃさ、中騒いでんだけど。
あ、全部開いてますから、ね、あ、本当ですか。鍵が開けっぱなしですか。鉱石とかいいですね。うわ、やっぱ床がもう地面と同じような高さですね、これ。今車高が下がってる状態。はい。うわ、すごっ、あ、めちゃくちゃふかふか。これすごいわ。かわいい、かわいい。あーね、これなんかハマる理由はわかるよね、うんうん、こうやって開けるのか。どこだろう、これ。うん、すごい、すごい。サイドシルもぶっとい。そして床はフラット。これでシトロエンの当時のフラッグシップモデルになるんですか。No、そうですけど。9時40分だって。8時でしょまだ。え、あ、ほら、そら8時40分だ。松本まであと1時間半。はい。いやー、遠いね。松本いいよ。よいしょ。松本いいよ。まだ16だから。まだ16だから。まあ、もう今日33だから。33歳、疲れ切ったでしょ。そう、運転して。そうそう、センチメンタルジャーニーじゃなくて、もう何これ、もう。よいしょ。タッションしたいぐらいだよね。しちゃえば。でもここでタッションしたらさ、あれだよね、ちょっとショウちゃんみたいな感じになって。まあね。なんかそこの薬局みたいなのとか止められるのかな。え、トイレ行きたい？うん、行けるんだったら行きたい。あ、本当？じゃああれか、ま、次のどっかで行こうか。なんかあれ逆側だし、なんかコンビニいずれあるから。そうだね。そうしよう。じゃあドライバー対応に変わりまして。はい。頭ぐちゃぐちゃどうしようかも。今日何？睡眠時間が1時間の太陽さん。はい。やっぱりもうあの、あれ、私は睡眠時間2時間なんで。そう、ショートスリーパーなんで。3時間ぐらい寝たかな昨日。太陽さんよりは寝てる。はい。ショートスリーパーでもないんですが、私寝るときはちょっともう夜だからちょっとポジションをちゃんと。うん、消した方がいい。お願いします。眠くはないの？光だのがなんか
周りが暗すぎて逆に明るい感じがするから、うん、目が痛い感じがなんとなく分かるかもしれない。どうしよう。でもこれ多分疲れだね。そうだよね、うん、疲れ。普段こんな辛くないもんね。眠気と疲れだと思う、うん。無理しないように休憩こまめに取っていくのがいいかもね。ほら、年寄りだから、ね、年寄りだよ、本当に年だ。やっぱ誕生日33迎えるとやっぱその日から違うね、うん、もう確実に昨日と今日とでは大違い。大違いだよ。夜中の洗車から迎えたからな。洗車何時にしてたの？そう、起きててさ、もう太陽さんが3時に来るからさ、あ、やばい、とりあえず起きることはできたけど洗車しないとまずいと思って、そんでもう急いでもう洗車して、なんでシャワー浴びないといけないと思って急いでシャワー浴びて、それ支度も何もしてなかったから支度しようと思って支度して、そしたら太陽さんが着いたって言うから。あ、そういう状態だったの。そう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 。一応でもね、あの支度はね、8割ぐらい終わってたんだけど、これね、そういうのの支度がすごく遅い人なの。うんうんうん。なかなか、こんな一泊なのに何持ってこうとか考えちゃって、うん、昨日の夜この時間は、なんかそういうのを考えたし、もうなんか 寝なきゃいけないのに結局寝れないっていう。支度始めるのがめっちゃ遅い人なの。ああ俺もそうよ。でも支度始めるの遅いくせに支度が始めるのも遅い。でも支度自体も遅いもん、ね、だから遅刻もうそう、これも末期の病気だから。それはね、治さなくていいよ。いやいや、これはね、治さなきゃいけないと思うけど、もう34年間それできちゃってるから、毎年これは治そうと思うんだけど。治んないよ。治んないか。治んないよ、だってドリカム的な、ドリカムズル的な、うん、1万1回目は来る、なんか1万回ダメでもね、1万1回目は何か変わるかもしれないみたいな、そういうことでしょ。34年ダメでも35歳では何か変わるかもしれない。変わるかもしれない。何が変わったかな。桃色クリニックに行って一晩みんな男になるぐらいかな。桃色クリニック。上のクリニック。ある意味桃色クリニックだね。桃色クリニックやね、完全に。これ今上向き？うん、じゃない。一回引くと上向き。ハイビームはこのウインカーのところ引くとなの。そう、引くと一回引いてみ。そう、それでもう一回引くと戻る。おお、サーブちょっと違うんだよ。倒すじゃないんだよ。ベンツこうだよね。そうそうそう、普通倒すだよね。サーブ引くなんだよ。面白い。そう、だからライトつけてる時にパッシングどうやるかっていうと、二回やるしかないよ。あ、なるほどね。結構じゃコツいるねこれ。そうだから、まあライトつけてる時にパッシングしてもそんな分かんないから、自分の場合はライト消し、スモールにしてヘッドライト消してそこでパッシングする。あ、なるほど、うん、プラスアルファカフェ。
日いるわけじゃん。ああでさ、何がそんなに時間を食うの俺だって。わかんない。だって豊田博物館着いたのさ、もうオープンと同時だったじゃん、9時半。そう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 。で今日やったことって言ったらさ、豊田博物館見て、インド料理食って、それだけじゃん。あとディスカフェ行っただけじゃん。ボルボも見たよ。ボルボも見た。それだけしかやってないけど、もう1日終わろうとしてるじゃん。なんだだったら豊田博物館さん行ってからもう12時間経ってるわけじゃん。したんだ一体。マジで何してたの？ずっと車乗ってた。そんなさ、でもさ、愛知県入ってから大した距離さ進んでないじゃん。でもあれかな、最初に行こうとしたお店がやってなくて、そこでなんか探す。まあでも10、まあでも本当それにしてもすげえ効率が悪いね。何してた俺ら。てか、してたことあるちょっとしかないけど、こんなに時間かかるってぐらい。いや、普通に考えてすごい時間はかからない。かかるね。面白い。そもそも、稲川のところから松本って2時間ぐらいで行けると思ってたのよ。2時間半くらいかな、2時間から2時間半の間で行けるかなと思ってたの。そしたら3時間40分とかだったから、3時間48分とかだったから、もうあれだよね、4時間じゃん。そうだね。だいぶ計算くるんだ。だからあれだよね、計画立てる人ってさ、そういうさ所要時間全部見るじゃん。私大型だからさ、違うんだよね、大体の目分量でこれは2時間半っていう気合い打ちでやるからさ。いやだって俺らの場合は多分ここでじゃあ何時間ステイしようって言っても、絶対その時間以上いるから逆にすごい早く終わっちゃって。そうだね。なんか他のことしてすごい宙ぶらりになって、で、下る。そうだね、そうだね。まあでもこれを俺らは下るって言わないね。逆にもうこれでいいよね。そうそうそう、別に完成形、完成形だよ。ただ疲れたんだけど。確かに。いや疲れたね、今日一日。てかなんかまだ一日終わってないけど、なんか多分俺ら頭回ってないんだよ本当に、多分ちゃんと。あその前日寝てないっていうのもあるし。そっか。でずっと車乗ってて、てかまあ俺はそんな運転してないからだけど、トークはずっと運転してくれてて、運転してる方が体力が回復してるから。そう、運転しながら体力回復してる。発言が重すぎてもうなんか頭回ってないわ。運転で体力回復してる。中央線のさ、特急で行ったらさ、名古屋駅からさ、松本駅って多分2時間半くらいで着くんだよね。ほどの2時間半くらい。なんで？やっぱり電車は速い。電車速いんだね。
厚木か。うん、近いトトロか遠いトトロか、まあ、小岩から、うん、武蔵小岩、うちの新川崎の方のオフィスまでがだいたい35キロとかだから、34、5キロだから、まあ、それか、それの、うん、そう、ね、まあ、まあまあ、中国
だから中国行くときってさ、うん、ビザが必要だったでしょ。ビザめっちゃめんどくさかった。めんどくさいでしょ、うん、超めんどくさかった。時間かかる。かかる。めんどくさいの。とりあえずなんかホームページ行ってそれでなんか記入するんだよね、なんかいろいろで、泊まるところとかも記入しないといけないし、飛行機の往復のやつも記入しないといけないし、だからつまり全部予約してないという、それを書けないから。なるほどね。で、よくそれを書いて、で、写真も必要なんだよね、スピード写真とかね。で、それもメガネのフレームが重い、太いとダメとか、前髪がかかってちゃダメとかあるんだよ。写真も超厳しいんだよ。メガネの親指まで割れちゃうの。そう、前髪もダメなんだよ。何それ。そう、で、そういうのを全部やってプリントアウトして写真も撮って、それでビザセンター行って、でそこで1時間くらい並ぶんだよ。なんで受け付けてもらってようやく申請が終わる。それでまた後日今度はビザを受け取りに行かないといけない。やば。その記入のね、その申請に書く記入のやつもね、なんかウェブの、ね、ページでだけど18ページぐらいあるの。あるの。うん、そう。なんだかね、だからそれもめんどくさくて。これは大変。11度、12度。去年香港に行った時に、うん、ちょっと申請の時に。で、香港に入るにはビザは特に必要ないんだけど、うん、今から奈良井ってとこなんだけど、奈良井塾っていうのがね、結構昔のままとどめて、宿場町の雰囲気とどめてあって、うん、結構綺麗なんだよね。だから新宿もあれ宿場町なんだよ。今の時刻は11時50分まだついてない長い長い1日移動しかしとら。もう一度言います、今日僕の誕生日です。ハッピーバースデートゥーユー。移動しかしてない。いただきました。ドンペリッコ入りました。ドンペリッコ。ハッピーバースデー一本入りました。もう疲れ切った入る人。ええー。下手したらクレヨンしんちゃんでしかないけどね。うぃー。うぃー。優先だろうけど、なんか怖いよね。怖いよね。バーン来たらさ、優先感がないもんね。音すごいな。すごい。だから結構結構結構ガガガガガガ。大丈夫かな。なんか音鳴るようになってきたな、さっきより。うん、なってる。削れてあれかな、やっぱもう干渉するようになってきちゃったのかな。ね。それだけだったらいいんだけど。
されないんだよ。いやもうね、散歩は今日たっぷりしたんですよね。そうだね。私今日もうこれ12時回るところですよね。本当だよ。で昨日の2時、うん、に2時ちょっと過ぎに家を出てから、うん、そうだよね。本日はだいたい1時間弱、まあ1時間くらい寝たのかな。そう、さっきの15分を入れたらまあ1時間ちょい、うん、なので本日は3時間くらいはもう、うん、起きてる。もうだってエネルギーなさすぎて今喋ってる声さ、うん、草薙剛のナレーションみたいになってるよ。誰、私ですか？そう、草薙剛のナレーションってハミング召集なんちゃらみたいな。ああ、そっち、あのなんだっけ番組名忘れちゃったけど、音楽のなんだっけフジテレビのやつ。そうそうそう、あったじゃん、なんかやってたね。FNS 歌謡祭じゃなくて、なんだっけ、なんか毎週やってるやつあったよね。なんかミュージックフェア、ミュージックフェアだっけ、うん、ミュージックフェアか。でも草薙剛なんかやつ、はっちゃんの音楽のなんかやってたよね。そんな、なんかね、なんかやってた。チャンネルは覚えてないけど、でもなんかやってた。そのナレーションみたいな、あの迫力のない 声になってる。YouTube のこれは撮ってるから、ちゃんとさ、うん、あのちゃんとした声で撮んなきゃダメかなと思ってそれがちゃんとした声なんだ逆に超失礼じゃないですかそんなウィスパーボイスで喋んないでしょ、いつも。いやいや、僕はこういう喋り方しかしないんですよ翔ちゃんが来てる。 SNDD よいしょ。なんかこれこれが多分ナンバー。え、それライト LED なんだ。 LED、 それにしてはなんかだいぶオレンジだね。色をちょっと選んで。そんなオレンジな LED あんだね。親切なホテルよね、これ本当に。また来るよ。親切すぎる。待ちますよ。あ、カザカザ。なかなかでもね、こういうのに2万円で買えて帰れるの怖いから。コテージの前は熱望とかだし。本当だよね。コテージってこの時間に着くもんじゃないよね。本当はこういうところ面白いよね。早く来てさ、バーベキューとかするよ。そうそうそう。え、こんな下なのこれ。ね、めっちゃ 下やんね。まあ安いから。いや、すごいよね。なんか立派なホテルところじゃん、これ。ここ。でもこれさ、ここまで降りてきてさっきのところに止めるのってすげえ大変じゃない？無理だね。どうやってあれなの？どっか路中しちゃえばいいんだよね。いや、もうそれしかないよね。人来ないでしょ、もうこんな。来ないよ。来るのはさ、動物とお化けぐらいじゃない？そうだよ。止められそうじゃない？なんか普通にね。そ
のフリー止められないでよ、あんで、オープンやろうで、そこは。じゃあもう疲れた。そういう感じね。え、猫だっけ？注射じゃなかったんだ。お前切れちゃった。切れてないっすよ。じゃあ切れたよ。なんかまた汚れそうだな、この木の下って。汚れるね。もう朝だね。見て。翔ちゃん。翔ちゃんです。翔ちゃんです。それで翔ちゃんです。翔ちゃん。本物の翔ちゃん。さあ、って感じで着きました。日付はもう5月19日に変わって、私の誕生日は終わりました。おめでとうございました。おめでとうございましただね。翔ちゃんもほら喜んでるよ、ここの翔ちゃん。じゃあおやすみなさい。